皆さんこんにちは。ゲブラ長豊代表のボスです。今回ご案内するのはここ八ヶ岳高原で秋に販売している燃える聖火です。この燃える聖火はオリンピックにちなんで企画した商品として4年前から販売しています。火柱のように燃え上がる炎のようですね。最初にこの燃える聖火を見られた方は何ですかと聞かれるほどインパクトがあります。そして真空色に染まった鳩のコントラストは商品名通り燃える聖火そのものです。このように品種のパフォーマンスを最大限に引き出すには、ここ標高1100メートルの八ヶ岳高原の特有の寒暖の差と強い紫外線、そして管理する八ヶ岳スタッフの愛情です。今年で販売し4年目、毎年たくさんのお客様から予約をいただき、9月上旬より順次出荷してます。年々残暑で厳しい中、9月の売り場は限られます。この燃える聖火を売り場に置くことで華やかになり、他の植物たちと共存したり、売り場作りに一役買います。またご覧のように個性が非常に強く、秋のカラーリーフや涼しげな植物と寄せ植えすることで一層引き立ち、園芸ユーザーさんに楽しんでいただけると思います。販売時期は9月上旬から中旬まで、来年2021年も販売します。毎年5月下旬にカタログをダイレクトでお客様のもとに発送しております。生産の都合上6月10日で締め切らせていただいております。新規取引も最近増えております。ご希望の方は弊社事務所まで問い合わせいただければ対応いたします。他にも秋色系統も販売しています。標高1100メートルの信州八ヶ岳高原より燃える聖火のご案内でした。